8月26日付、朝刊からですね、日経新聞、スマホで漫画無料基礎ドリコム毎日30分読み放題、ソフトバンク系は当面全冊、ということで、やっぱちょっとこれだけ言うと分かりづらいんですけども、まあ、新しくですね、ドリコムさんの方でサービスを開始して、今までと違うところは1冊無料とか1話無料とかじゃなくて30分間無料と。しかも毎日なので、まあ、その日終わっちゃったら次の日また読めばいいよという話なんですけども、いやでも新しいサービス考えてやっぱり行くなと。でやっぱ日本は漫画の国だなというふうにちょっと思いました。まあ、漫画のアプリだけでもほんといくつあるんだっていうぐらいアプリありますので、まあ、結構でも新しいチャレンジだなと思います。30分で読める人はどんどん読めるし、まあ、逆にその読めない人は30分だと逆に物足りなさを感じてしまうかもしれないっていうふうに思うので、まあ、そういったどういう人をターゲットにしているのかなっていうのちょっと思ったところですけれども、まあ、比較的読みやすいドラゴンボールとかですね、やっぱり文字が少ないとかサクサクっといけるんで、逆にこっちの方が読める冊数多かったりするのであれだなというふうに思った、記事でした。では。